たして均衡を破るのはどちらのチームでしょうか。おい、おい、バン、守れ。守れ、どうしたんや。タンカ、タンカ早く。タンカ、守れ、大丈夫か。しっかりせよ。ごめん、試合に戻れ。え、試合に、全国大会に連れてってくれ。分かった、必ず連れて行くかんな。そこからのことはよく覚えていない。ただどうしても勝ちたかった。この試合に勝って決勝に行く。そして優勝して守るを全国大会に連れて行く。よっしゃー。それしか考えられなかった。みんな、デラーギ、急ぐぞ。俺らについてこい。俺らはここまでや。あとはお前一人で行ってこい。俺たちはみんなお前を信じてる。ありがとう。ヘル、守れ。おやくん、守るは、守るはどうなんですか。守る、守る、公平、勝ったぞ。次は決勝や。最強タッグで絶対に優勝やぞ。浩平、
と。守る。このシュートが決まれば南陽学園としては初、悲願の全国大会への切符を手にすることができます。エースナンバー10番を背負う寺脇晃平、この声援に応え見事ゴールネットを揺らすことができるんでしょうか。不思議な話やな、でもその友情部の人たちが二人を仲直りさせてくれたもんね。なんかそのために僕の前に現れたみたいで。ほんまにそうなんかもしれんな。え、死んだ親父に聞いた話なんやけど、あの南洋学園のある場所には昔航空隊の基地があったらしいんや。航空隊、ゼロ戦が片道分だけの燃料を積んで飛び立って遥か外洋の敵艦に突っ込んでいった。生き残った親父は死なしてしもた仲間たちに申し訳ない言うてよう石碑に花供えに行っとった。石碑？今でも校庭の隅にあると思うんやけど。写真。これは走った。Thank you.
ありがとう。今度は守ろうよろしく。ユージョブの秘密全部見せます。